どうも皆さんこんばんは、夏目さんちのゲンです。カッパたちがシリコ玉を貯金するシリコの役員さやです。シリコシリコの銀行じゃなくて。ちなみに銀行の行ってどういう意味か知ってますか？知りませんね。なんで行くって字だと思いますか？すごい似ちゃってしてた今さ。似ちゃ行くなんでだろう。銀に行くでしょ。はい回収しに行ってたから昔。べっぺ自信たっぷりの仏風腹立つな。何ですか？よいしょっと。お金を扱う店との発想から中国語で店を意味する行くという字を持ち、金行あるいは銀行という案が有力になりましたが、結局語呂の良い銀行の採用が決まったと言われています。だって金行だとちょっと響きが重さが足りなかったんだろうな。ちょっと金行より銀行の方が確かに言いやすいよね。確かに言いやすい、そうだよね。なんか価値的には金のが高いのにさ、なんで銀なんだろうと思ってたけど、響きか。2兵2兵ゲットしたはい、ということで今回ですね、こちらでございます。なんて書いてあるでしょうか？ちょっと今回何質がいいですよ。今回でもさ、絵じゃなくて文字じゃない？そう今回ちょっとそう何これ？こちらアイドルグループショッキングキーパーズの皆さんのね、これリーダーのサラダ落ちたサラダ割れちゃってんの。あ、なるほどね、そういうことか。でこれはたった一人のワン、これオってこれはフランス語だからこれでこれファーシーファーシー海、遠い海、 R の発音しないとファーシーね。ファーシーほらみんなデビュー曲ちゃんとあるからね。何デビュー曲長いね、リーダーのサラダのデビュー曲はサラダ、前菜ね。そう、先に野菜を食え、まず先に血糖値が上がるのを防ぐぜ、急に君はまるでトマトだ、リコピンに従えっていうこれ歌ね。これワンは結構メロ担当だから、そうほら君だけだよ、メロい顔してるわ。そう、俺を愛してくれるのは俺だけだよ、君に可愛いと言えるのはって、ずっと一緒にいてほしい、エビ新庄エビ新庄、新庄って何、新庄って何、エビ新庄って何？同じ気持ちになってるじゃん。エビ新庄って何？すごい刺さるわ。じゃあこの歌詞刺さったわ意味わからん歌詞刺さったわね。まあこれはファーシー、これオテとモトの双子ユニット、お手元ねよろしくお願いしますすごい始まり方しましたね。でしょ。はい、ということで今回こちらです。待ちに待った映画イエーイ。今回やっていく企画はこちら。ガチで面白すぎて気絶するレベルの映画おすすめ10選。パーパパパパパパー。いやなんかね、すごいね、今まで夏目さんってすごい言われてたんですよ、ね、おすすめ映画なんですかみたいな話とかで、なんかねチロッとは言ったことあって、適当にブワーって言ったことはあったりするんですけど、一度もなんかちゃんと一個一個、もうこれがこんな理由でおすすめなんですって言ったことがあんまりなくて、あー確かにねっていうのもありつつ、この動画をですね、さやんちにあげようか、夏目さんちのここにあげようか迷ったんですけど、どちらかというと映画ってやっぱ創作に通ずるじゃないですか、それってやっぱ自分たちの作風というか、漫画とかもね、ストーリーを作ったりする時の作風にもやっぱさ、影響を受けたりするわけじゃん。まあそうね。というのもあるので、ちょっと今回夏目さんちのここでね、もうどっぷり語っていこうかなと思います。我々はこういう作品でインプットしておりますという、そうですね、ということで今回一応ちょっとなんか途中で脱線したくなる可能性が非常に高いが、一応ベスト5でお互い持ってきてみましたと、トップ5ですね、持ってきたというわけなんですけど、ただお互い打ち合わせしてないので被ってる可能性もなきにしもあらずなんだけど、でちなみに1個だけ絶対被るだろってやつだけお互いもう話つけてきたんですけど、そうちょっと殿堂入りが1個あります。5って出るけど、無理だって、無理だってこれ殿堂に入れていいって、いいよっつって、決まってだから6個ありますはいそれじゃあ早速おすすめ映画紹介やっていきたいと思います。はい、ということでやっていくんですが、ごめん5と言ったんだけど、どうしても入らんから、てかもう違うんですよ。さやと僕であんまりレギュレーション揃えてきてないっていうクズっぷりなんですけど。そうだね。なんかジャンルとかももう、いやそうなんです。ジャンルも本当だったら何編とかでやった方がいいんだけど、それは僕勝手に個人チャンネルで後ほど話すので。そうね、僕はさやも勝手に多分さやものに向かって話すから、いやさやんちで話せよそれはなので、お互い全くジャンルとか関係ないので、結構
ジャンルかぶりは僕はあります、一応5選。あ、そう、手でいくで、まあなんか脱線したくなったら話すし、あとはもう深掘りしたくなっていろんなもんまで話したくなったらそれはもうお互い個人でやってください、ね。じゃあということで早速レギュレーション違反第6位からいきましょう5個に絞ってきたんですが第6位発表しますじゃあ僕の方からいいですか。あ、いいですよ、はい、じゃあ僕の方の第6位はこちらです。ロックストック&トゥースウォーキングバレーズ。もうね、懐かしいな。大好きな映画で、今回なるべく古い映画は入れないようにしてるんですよ。でも結構あれだよね、だいぶ古い1999年の映画。監督脚本がガイ・リッチ監督なんですよ、でガイ・リッチって最近だとみんな多分一番知ってるのはディズニーのアラジンの実写化撮ったんですよね。あとはシャーロック・ホームズの実写化、ロバート・ダウニー・ジュニアが主演のジュード・ローとロバート・ダウニー・ジュニアが、ダブル主演のシャーロック・ホームズを撮ったりしてる人なんですけど、その人のデビューですね。ほぼというか長編映画デビュー作がこのロックストック&トゥースモーキングバレルズっていう映画で、チームの話なんですけど、とある悪いやつらの話ですね、主演の中にジェイソン・ステイサムも入ってる、めちゃくちゃ有名になる前のステイサムですよ。どんな話かというともうシンプルクライムアクション、ちょい悪の話ですね。ちょい悪ね。そう、小悪党、可愛らしい悪党、ロンドンの下町をね舞台にした、そのカードプレイをねで小金を稼いでるエディというやつがいるんですけど、そいつが仲間たちと一緒に悪いやつと相手にして一攫千金の賭けに出てしまうけども、そこで大負けしてとんでもねえ借金を背負ってしまうっていうところから始まるんですけど、でそこに対してとんでもない悪いやつらが借金を回収するためになんか圧をかけてきたり、そこに出てくるいろんな余計なね第三勢力とかも出てきたりするんですけど、これ一言で言うとドタバタクライムコメディ群像劇だから見始めると若干の古い感じを感じつつもカット割りがめちゃくちゃかっこいいので、めっちゃおしゃれなんですよ。なんかずっと MV 見てるような気持ちになるぐらいおしゃれなんですけど、とにかく群像劇の構成がうまくて、最初見てってなんだこいつら本当にクズだなって思いながらキャラキャラ見てると、最後の方になるほどそんな風に皆さんどうもかうまくまとまりましたね、よかったですねっていう群像劇とはこういう作品であるべきという僕の中で正解が出てきたっていう。群像劇っていうのはなんか主人公たち主要キャラが多くて、場面 A ではこんなことが起きています、一方その頃場面 B ではこんなことが、一方その頃場面 C ではこんなことが、みたいなやつがもうやめて覚えられないよっていうぐらい来た後にそれが最後の方で噛み合っていって、スルッと一本になって、あらまお見事ってなるのが群像劇のお手本なんですけど、まさにその体験ができる最高の映画です。ゲイさん群像劇大好きだもんね。大好きなんですよ僕、それの教えてくれた、確かに僕に群像劇の良さを教えてくれた作品かも。108分です。しかもコンパクトで見やすいんですよ、テンポが良くて。だからちょい悪なとこを見れる人はぜひ見てください、とにかくそんな感じのクライムアクションです。ぜひおすすめです。でもなんかこれはでもゲンさん入るような気がしてた、だけど6位なんですよね。ちょっとはみ出ちゃって。実はでも、私映画をちゃんと見始めたのって、ゲンさんとお付き合いを始めてからなの。でもそうなんだよね。だからそのおうちデートみたいなことをするときに、僕がひたすらさやにおすすめの映画を見せるっていう、これ噛み合わなかったらクソみたいなデートしてたんですけど逆にでも、なんていうかゲンさんも漫画を描いてたじゃない、漫画を描く人ってやっぱシナリオの勉強として映画をよくやっぱ見た方がいいって、そう言いますね。そうか、こういうのを見て勉強するんだっつって、私はある意味あの時すごい新鮮な気持ちで映画の世界に入ったのよ。いやでもよかったよ、布教できて。そうだからその時期にちょっと見たやつをちょっと6位に持ってこようかなと思って、すごい私が当時ゲンさんと一緒に見てて、なんかめっちゃ好きだったなって思ったやつがホットファズ俺たちスーパーポリスメン大好き。あれめっちゃ好きだったよね。たまにあるんだよね、放題さ、めちゃくちゃさ、なんでこんなおもろ放題についちゃったんだって思う。あるんです、放題がいかれてるやつが。いや、そう、これその一つですね。こちらフィルマークスに、載ってるちょっとあらすじ読ませてもらうと、スーパーエリート刑事が田舎に左遷、平穏そのもので退屈な街だがどこか陰気なムードが、そしてなんとも恐ろしい連続殺人事件が発生しただけっていう、でそうめちゃくちゃもう融通が利かなすぎるスーパーポリスとおバカポリスなんだよね。そうなんですよね。そう2人組の話で、
これほんとコメディでおもろいんで、キャラクターの強いコメディですね。あ、そうそう。しかもただのコメディというより、本当にあんま多分見たことないタイプの、表現がむずいんですけど、これちなみに監督エドガー・ライトっていう監督なんですけど、エドガー・ライト監督は僕マジで大好きで、ほぼ好きですね。てか今回入れるの忘れました。トップ5に入れたかった。あれ入ってないのゲイさん。7位なんです。トップ7位に入れたんですか。7位にいるんです。じゃあタイトル出して。タイトルだけ言っていいですか、ラストナイト・イン・ソーホーっていう。いや、そう絶対入れてると思った。大好きな作品があるんですけど、これはホラー映画なんで、大人向けのホラー映画なんで、あ、そうだね、ちょっと描写がえぐいタイプのホラー映画なんで、今回避けました。あ、そうね。はい、さやさんはホットファーズおすすめです。こちらも UNEXT で見れるみたいですよ。はい、じゃあ第5位5位からやっと5位がします。撮影開始からもうすでに23分経ってます。第5位本題入りましょう。じゃあ僕からいいですか、僕第5位、メッセージ。あー、それはもう入ると思ってました。ドゥニ・ビルヌーブ監督の脚本エリック・ハイセラーさん、で原作はテッド・チャンっていう方の小説があるんですけど、まあすごい。もうこのドゥニ・ビルヌーブ監督が僕はそもそも監督として大好きで、ブレードランナー2049とか、最近だとデューンですね、デューンシリーズ、今年パート3が出ますね。あと灼熱の魂とか、重たい、とにかくドゥーッと重い映画を、デューンと重い映画デューンと重い映画を撮ってる人なんですけど、特に好きなのがこのメッセージっていう作品で、これはゲイさんも本当に一緒にこれやばいですよ。見に行った感動するってレベルじゃないもん。これはちょっと愛の物語なんで、ただその愛を理解するためのハードルがあまりにも高い物語なんですけど、これ一部ではこのバカウケって言われてた、日本ではバカウケみたいのが来訪するっていう。ああ、そう、地球にね。僕が一番好きなあのパターンですよ。突如なんとかが現れたみたいなやつなんですよ。だから突如バカウケみたいな形の石が、謎の飛行物体が上空に現れましたっていうところから始まる映画なんで、まあ好きじゃん。もう好きだね。その時点で好きなんですけど、でそこから始まるのが何っていうと、その中にいる謎の存在と交流を図ろうとしに貸し系人とかいっぱい行くんですよ。主人公のルイーズっていうね、言語学者がそこにたどり着いて、言語学っていうものを操りながらとんでもないメッセージを読み解いていくっていう、しかもその言語学者のルイーズが解き明かした後に生まれるメッセージがすごいのよ。おすすめの仕方うまもうそこで俺はもう感動してしまって、宇宙人が扱う、なんて言ってるか分かんないやつを、なんか墨みたいなエフェクトが出るだけで、それで一体この宇宙人みたいな異生物は何を伝えようとしてるのかを言語学者がそれを分析していくっていう言語学 SF なんですけど、これがまたすごくて、科学で行くんじゃなくて言語学で行く SF なんで、感情の部分で体験できる SF だから、 SF 苦手な人もちょっとそこの部分の興味深さみたいのがあると思うんで、ぜひ見てほしい。5位なんだみたいな、この熱量5位なんだみたいな。でもなんかね、いろいろタイミングとかがあってね、あるんですよ。映画ってこれぐらい良くても思い出補正で上に来るものもあるんで、だからメッセージは相当好きです僕は。第5位メッセージでした。さやさんの5位いくか。行きましょう。待って、さやさんさ、ここらで一回壁の話したいなと思って、そうそう私がおすすめした映画がちょっと申し訳ないんだけど、これもホラー映画なんだけど、話ももちろん好きなんだけど、別枠でちょっと壁に刺さっちゃったなみたいなのがあったんだ。マローボン家の掟。めっちゃ面白かったね。いや、めっちゃ面白かった。マローボン家の掟はめっちゃ面白かった。あれも好き。めちゃくちゃ語ったねあれ。これもフィルマークスのあらすじをちょっと読ませていただくと、海沿いの森の中にひっそりと佇む大きな屋敷、そこに暮らすマロンボン家の4人兄弟は不思議な5つの掟に従いながら世間の目を逃れるように生きていた。大きな屋敷に住んでるちょっと不思議な4人兄弟と、ちょっとこう離れた場所に住んでる女の子の話、そう何がネタバレになるかわからないからここまでしか言えない。いや、そうなんですよ。もう喋れない。そう、さやさんのこの話のどこが確かに何が刺さったのかもう言えないの。それを言うとネタバレなんですよ。そうなの。これはまたおすすめがうまいんだか下手なんだかわからんおすすめしかですね。いや、そう、ただこれの一番最後のエンディングの部分が爆刺されてしまいまして、結構抜けてないんだよね今も。もう一回見たいね。そう、もう一回見たい。これもまあちょっとびっくりする要素が少し入ってる。ちょっとだけね、一応ホラーだけど、そこまでゴリゴリのホラーではなく、サスペンスよりどちらかというと。そうだからなんでこの4人兄弟がお屋敷のその5つの掟を守って暮らしてるのかっていうのを、このお隣に住んでる女の子がね、こう遠巻きに見守りながらお話が進んでいくっていう感じなんだけど、いや本
本当に何にも言えない何にも言えない。まあとりあえずじゃあ掟の1個3つぐらい言っときましょう。あ、そうだね。キャッチコピーに書いてあるやつ。これはそう、はい、1、この屋敷を離れてはならない。2、鏡を覗いてはならない。3、屋根裏部屋に近づいてはならない。まあこういう掟があって、果たして最後に一体どんな真実があるのかっていう。楽しかったねこの映画ね。楽しかった。これちょっと、確かにあれ刺さってたね。そう思い出したわ。監督脚本セルヒオ・G・サンチェスさんの、ぜひスペイン映画ですね。スペイン映画、今見ると俳優陣すごい豪華ですね。ジョージ・マッケイも出てるし、ミア・ゴスも出てるし、チャーリー・ヒートンも出てるし、アニャ・テイラー・ジョイも出てるし、かなり豪華ですよこれ。さやさんの5位、ぜひ最後まで見て、さやさん絶対ここに刺さったんだろうなっていうのを見てほしい。いや見てほしいんで、これ UNEXT で見れます。はい。ちなみにレンタルだとプライムビデオにもありますね。じゃあ僕の方の第4位いきます。第4位は、君が生きた証。ゲンさん、あれかぶってます。何位が？それ私の1位です。ほら打ち合わせしないからこうなる。いやしょうがないよな。でもなんかどっかで被る気はしたんだよ。ちょっとこれは絶対被っちゃうなと思った。無理だよ。こちらですね、プライムビデオと UNEXT にあるので見放題でありますね。なのでこれは結構比較的見やすいんじゃないかと思うんですけど、ウィリアム H メイシー監督でね、105分の映画です。しかもコンパクトで見やすい。しかもこれはなんとヒューマンドラマですね。ヒューマンドラマかつちょっと音楽ものではあります。結構重たい話で、一応このあらすじを読ませていただくと、やり手の広告宣伝マンのサムは大きな契約をまとめ祝杯を挙げようと大学生の息子ジョシュを強引に呼び出した。ところがテレビに映し出されたのはジョシュが通う大学で起きた銃乱射事件の速報ニュース。ジョシュは帰らぬ人になってしまったのだ。その2年後、会社を辞めてからすさんだボート暮らしを送るサムを別れた妻が訪ねてくるが、でそこにね来た妻がね、あの子の音楽好きはあなた譲りだからと渡されたのは、生前にジョシュが書き溜めていた自作曲の歌詞とデモ CD、曲を聴いたサムはジョシュが何を思い何を感じて暮らしてたのかを全く知らなかった自分に気づき、ジョシュが残したギターでジョシュの曲をつまびくようになり、バスへのライブバーの飛び入りステージに参加して、そしてバンドメンバーと出会っていきみたいな、年の離れたねこう音楽仲間と出会っていくがという話です。ここまで聞くとかなり重たい感じのヒューマンドラマなんですけど、これはねすごいんです。映画を見ていて、とある瞬間に絶望するんですよ。自分の映画を見る見方に絶望するというか、とにかく考えさせられるというか、これもなんかいろいろ細かいことやっぱり体験してほしいので、てかでも何も言えないんだよな。何も言えないし、ただ体験してほしいけど、最高の映画ですね最後まで。これもう私1位だもん。確か1位か。私1位で、ゲンさんとこう2人で自宅でね見てたんだけど、言葉を失っちゃったし、そう2人で顔見合わせたんそうで、あの時の感動を今でもずっとこう話してるから、この作品を見た時の。そうだね。どういう意味での感動かっていうと難しいんですけど、とにかくこの題材が大丈夫であればですね。やはりこの学校での銃乱射事件っていうのがテーマとしては扱われるので、音楽映画によってはいるものの、少しショッキングな話があるので、そういったものが大丈夫であれば、ぜひこの映画ヒューマンドラマとしても、音楽ドラマとしてもすげえおすすめです。ぜひ見てほしい。そっか1位だった。1位なくなっちゃった。俺1位なくなっちゃったよ。なんか人が変えたじゃん。余計に2個話せる。そういうシステムだ。さやさんの第4位はこれちょっとねシリーズなんだけど、サーチです。そう今サーチとサーチ2って2つねあるんだけど、どっちもめっちゃおすすめで、でかつ結構見やすいんじゃないかなと思ってて、みんなからしたら。確かにそう今の時代の人はね、かなり見やすいんじゃないかな。そうこれ私なんか記憶失ってもう一回見てって結構思ってるから。ちなみにサーチっていう映画とサーチ2っていう映画は全く別物なので、つながってない。そうなんですよ。全くつながってないけど、結構こう手法というかねが一緒で、それが面白いんですよね。ちなみに監督はアニーシュ・チャガンディさん。1の方がですね、最初の方が。サーチ2の方が監督ニック・ジョンソンさんとウィル・メリックさん。サーチ2の方は見放題はレミノだけ。レンタルはあるよね。レンタルはある。プライムビデオとかね、プライムビデオも UNEXT、ありますね。サーチ1は UNEXT で見放題ができる。レミノってやつでも見放題。
でレンタルはプライムビデオでもありますね。これさ、サーチ1は主人公お父さんなんだけど、女子高生の娘がね、行方不明になっちゃうっていう話で、全部パソコンとか携帯とかの画面だけで進むんだよね。そう最近のゲームっぽさもあるよね。あね、そうだからいわゆるワンシチュエーションシリーズの亜種みたいな、あ、そう一部屋だけで物語が進むっていうのをワンシチュエーションみたいな言うんですけど、じゃなくて1画面なんですよね。 PC にログインして娘の SNS を見て、インスタグラム、フェイスブック、ツイッターとか、そこに娘の痕跡をたどって、娘が何に巻き込まれてしまったのかを追いかける父親の話っていうのが全て PC 画面上だけでいくっていう、すごい話ですね。サーチ2は今度は全く別のね、お話で、お母さんが行方不明になっちゃったのを、娘がお母さんのいろんな SNS とか、パソコンのメールの履歴とかをたどって、お母さんが今どこにいるのかっていうのを探すっていう、そうなんですよ。すごいのがどっちも話はつながってないのに、でしかもどっちも手法は同じなのに、どっちもめっちゃおもろいんだよね。いや、そう、どっちも面白い。それがすごいと思う。こういう方向にストーリーがいくのかなって思ったら、なんかもう急展開めっちゃするし、2点3点してストーリーが全く予想できないっていう方向で進んでいくので、これはぜひ見てほしいなと思って、見やすいかなと思って。確かに見やすいかも。サーチとサーチ2おすすめです。素晴らしい。基本的に僕サイに便乗する形で、僕もいいと思ってたっていくから。でしかもゲンさんの方がさ、説明がうまいからさ、私の説明が下手だからよしよし、ゲンちゃんが喋ってるなってなっててかさ、これ変な話なんだけど、2人で映画見てるからさ、2人とも見てんだよね絶対。いや、そうなんだよね。あとさやだけが見てて、僕だけが見ててとかっていう映画あんまない。あんまりない。ゲンさんがそれこそ大学時代に見てたやつとかは、最近のは全くないね。ということで僕の第3位は、オーロラの彼方へ。うわ、来た、名作。もうこれは言わずと知れた大名作なんですけどね。でもゲンさん入れてくれると信じてたもん。これ2000年の映画なんでだいぶ昔の、またこれも、グレゴリー・ホブリット監督で、脚本がトビー・エミレヒなんですけど、この映画まずどんな映画かというと、ニューヨークにオーロラが出現した夜、刑事のジョンは殉職した消防士の父が愛用していた無線機を発見する。そのスイッチを入れたところ、聞こえてきたのは亡き父の声だった。30年の時を超え父との交信に成功したジョンは未然に父の消防士としてのね、現場での事故を防ごうとするがっていう話なんですよ。要は時を超えて無線機がつながっちゃう。アマチュア無線っていうね、同じく無線の資格を持ってる遠くの人同士で会話することができるっていう、もはやなんか今の SNS のめんどくさい版みたいなものがあったんですよ。でも今はね、電話とかがあるから、違うんですよ。知らない相手とつながれるんですよ。アマチュア無線っていうのね。逆に言うと免許制の SNS みたいな、まあちょっと違うけど、に近いものもあったりで、そんなアマチュア無線の更新をしているお父さんですが、30年前消防士だからね、そのバックドラフトっていうドア開けた時の爆炎でやられてしまうという事故に巻き込まれて亡くなってしまうんですけど、刑事となった息子が30年後オーロラが出現したその夜に時を超えて通信がつながってしまうっていう話で、だから要は SF ですよ、めっちゃ SF だから、どうにかしてお父さんを助けたい息子の話。ただこれがお父さんを助けたいだけじゃ済まないんですよ。そうできると思うんですけど助けたらやっぱ起こるんです、不具合がいろんなね。そうで、それが最終的に全てのピースがこう集まっていって、全ての事件がこう一本軸通っていって事件解決に向かうっていう、すごく面白いもう SF サスペンスなので、とってもおすすめだし、これもう先に言うんですけど、みんな見といてほしい言うと思った。UNEXT で見れるんですけど、でそしてレンタルはね、TSUTAYAとかであると思うんですけど、見放題だと UNEXT にしかねちょっと今はなくて、でこれなんで見ていてほしいかというと、この感じ、オーロラが出現する、一体何の時にオーロラは出現するでしょうか。ピポン、太陽フレア。とてつもなくこう大規模な太陽フレアが発生した時に地球上で見られる現象がオーロラなんですよ。なんですけど、このぼやぼやとしたこの片鱗のワードって、夏目さんちをめちゃくちゃ追っかけてる人だったらなんか聞いたことがあるんじゃないかと思うんですがダンデライオンゴーストフレア、相当この作品大事っていうか、この作品にめちゃくちゃ影響を受けております。インスピレーションをいただいています、かなりこの作品と近しい発想というか、太陽フレアやオーロラっていうものが物語に関与してくるっていう中でいうと、かなりこの物語が影響を受けている作品になるので、マジで見てほしい。それを別にそのためにっていうよりは、
本当に好きなのでめちゃくちゃ面白いのでぜひ見てほしいですね。でも今のところ私、ゲンさんこれ入れてくるんだろうなが結構当たってるな。まあ外れるわけないよね。おっとり会。おっとり会が。これなんか3位だっけ？ 3位です。3位にさ2個ぐらい入れていい？まあいいですけど急に。3個入れていい？入れすぎだろ。なんだよ3位って。この時期に見たなってやつの話をしたくて。ああなるほど。さやさんの3位はすごい古いし有名な映画なんだけど、古いやつ。アイデンティティです。おー大好き。でしょ？ゲンさんとお付き合い始まってから映画を見るようになって、いわゆるどんでん返しとか、バリバリの伏線回収とか、サスペンス要素がめちゃくちゃ強い映画を見たのがこの作品でゴンって、うわこんなのあるの知らなかったってなって衝撃を受けて、ゲンさんとサスペンス映画をよく見るようになったんだけど、一番最初がアイデンティティだったから、それでいうとこの時期にゲンさんと見たアイデンティティとユージュアルサスペクツと、あとプリディスティネーション。あーなるほど。そう全部最高ですね。いやそう、いやこの3作品でこっち側に来た。扉を開いた。来た。映画を見ないと生きられない体になったっていう。でも確かにその辺の映画を見ちゃうと、これ弊害があって、サスペンスじゃない映画を見てるときに、この後ひっくり返るんじゃなかろうかってよくわからない構えが発生してしまうんですよね。この登場人物実は裏切るんじゃなかろうかみたいなさ、横島な考えが浮かぶようになってしまうんですよね。物語の面白いギミックに初めて触れられたのがアイデンティティだったんだよね。嵐でこの一軒のモーテルっていうね、アメリカとかのホテルのちっちゃい版みたいなね、そこにとんでもない嵐によって11人が閉じ込められてしまって、その極限状況の中一人ずつ殺されていくっていう、全然普通にサスペンスなんですけど、一体誰が犯人なのかっていうのが気になりながらみんなで調査をしていきながら一人ずつ減っていく中、その中にいる11人全員にある共通点が分かっていきっていう話ですね。映画まだ全然知らない、あんま見ないんだよなっていう人はぜひ私と同じ衝撃を受けてほしいと思う。確かにいつもストレートにこう行くタイプの映画ばっか見てるよっていう人は、それこそなんかアベンジャーズみたいな、王道ストーリーみたいな、そう結構ヒーロー映画とか、そういうのばっかり見てたから、映画ってなんかそういうものだと思ってたの、画面が常に派手みたいな。だけど違うってなって、そう筋肉じゃないんですよ、筋肉じゃないってなでそれの、私が一番最初にハマったっていうか見たのがアイデンティティで、次はユージュアルサスペクツ、でプリディスティネーションっていう、このくくりって言っちゃって紹介するのが相当ネタバレなんですけど、あんまり言いたくないけど、一応言ってしまうと、衝撃のラストって言われてるやつです、ああそうだね。何も調べずに我々を信じて見てほしい、これ見放題だとまたしても UNEXT と、UNEXT 強いな、強いね。なんか今上げてる映画全部 UNEXT ばっかだね、であとは楽天 TV っていうところでレンタル、あとはTSUTAYAディスカスね、でユージュアルサスペクツも、見放題は UNEXT と Hulu、レンタルはプライムビデオ、楽天TSUTAYA、プリディスティネーションは見放題がプライムビデオ、UNEXT、FOD、Huluで、レンタルがプライムビデオとTSUTAYAディスカス、いっぱいありますね。ということでもう2位まで来ました。2位までやっと来ました。僕の第2位、セッション。監督脚本ダミアン・チャゼルです。乗っかっていい？サイさんの2位ララランドです。おーダミアン・チャゼルかぶり。そうこちらもララランドも監督デミアン・チャゼルなんですけど、この人音楽と映画をこよなく愛する、いやなんなら音楽に呪われてる監督なんですけど、とにかく僕が吹奏楽やってたっていうのもあるんですけど、やっぱ音楽映画めちゃくちゃ好きで、いろんな音楽映画見てるんですけど、セッションは多分有名だから見たことある人も多いと思うんだけど、もう106分の短い間に、これでもかと音楽への憎しみと情熱と呪いが詰め込まれている、とんでもない映画なんですよ。音楽にこんなに打ち込んで狂っていく主人公のね、ニーマンっていう青年がいるんですけど、もうとにかく音大生、名門校に行って、そして名門校の中の鬼指導者、もう鬼コーチみたいなとんでもないやつがいて、フレッチャー先生っていうね、でもこの人に教わりたいって言って行くんだよね、ぐらいのレベルのとんでもない人なんだけど、そいつマジでカスなんですよでもこれ本当に熱い師弟関係とかじゃないよ、カスなんですよ先生が、ゴミカスなんだけど、それでもとんでもなく熱血指導はするっていう、だけどカスなんですよ何度でも言うけど全然かっこいいとかじゃない、ゴミこんなに言うんだって思うんだけど、でも最後までその先生に対して
てあの手この手で食ってかかる主人公、そして最後には一体どうなってしまうのかっていう想像もつかないラストを迎えるんですよ。マジで想像つかないよ、音楽映画で想像もつかないラストって想像できます？こんなに癒されない音楽映画あるんだっていう感じだよね。びっくりするよ本当に。しかもねこれ僕2位なんですけど、僕が今まで見てきた全映画の中の終わり方ランキングだったら1位です。すごい細かいランキングなんですけどなんだその細かいランキングって終わり方ランキングなんかさいろいろなんかあるじゃん、終わり方。そう最後に犯人が語って終わりますとかさ、そうだね、意味深な長回しのまま終わりますとかさ、いろいろあるじゃないですか、このダミアン・チャゼル監督のラストシーンが僕は壁に刺さるんですよ、全体的に。特にダミアン・チャゼルのセッションの終わり方はもうこんな完璧な映画の切り方があるんだっていう、一番気持ちのいいところでパーンって切ってくれるんですよ。映画ってさこういうさ感情曲線で見ていくじゃないですか。そうね。見て、うわやばいやばい、主人公うまくいった、わやばいやばい、落ちたでも復活するぞみたいなさ、いろいろあるじゃん、でその時見てる人の感情もこうさアップダウンするわけじゃん、でアップダウンしてる感情のここですぶった切ってくれる映画ってなかなかないんですよ。でもさ、ここって一番解決じゃん、事件解決。だってよかったねとか、よかった、いい映画だったって言って徐々にこうエンドロールをさ、まで行くわけじゃん、っていう映画が多いんだけど、もう本当にセッションは終わり方が完璧すぎて、興奮した状態でエンドロールパーンって放り投げられちゃうから、レレレレレレレバーン放り投げられちゃうからってかっこいいってなってだってさブルーレイを買ったんだよね、ブルーレイ買って一番最初に最後のシーンだけ見返してたよね。じゃあ一回通しで見た後にもう何度も最後のシーンだけを見たすぎて、そうでね、ずっとしばらく作中のね、音楽ずっと車で流してて、マジでハマってたよね、ということでごめんなさい、今更なんですけどパッケージあるやつは持ってきた方がいいよなっていうことで、ちょっとこれ DVD なんですけど僕ブルーレイも持ってます、どっちも買っちゃいましたね、好きすぎて。でそれでララランド、ララランドはもう結構さ、ほらアカデミー賞を取って、もうだいぶ有名なんで、ミュージカル映画でこのシーンとかだってめっちゃ有名だもんね。映画史に残る名シーンみたいになってますね、もはやね。それぐらい有名な監督なんですけど、ここで世界的にバコーンって一気に有名になった人ですね、なんかどうしちゃったのっていう、なんかこんなとこからこんななんかキラキラになってでもねこれもそんなことないんですよ。すごい夢に呪われてる物語だから、ずっとこの監督の描く話って、音楽と映画に呪われてるんですよ、監督脚本までやってる物語は全部そうです、この後ねファーストマンっていうね、映画を監督してるんですけど、それは脚本はやってないんですよ、で脚本をやった最新作がバビロンという映画で、バビロンも強烈だよね。まあ強烈の、今度は音楽ではなくめちゃくちゃハリウッド映画っていうところにフォーカスした映画なんですけど、この監督の真の部分ってこれなんだろうなっていう、自分がずっと人生の中でこう呪われてきた感情を吐き出したいみたいな、いやもはやそんな感覚を与えてくれるような、そうこちらララランドもね、男性の方が、ライアン・ゴズリング演じてるのが、ジャズミュージシャンになりたいセブと映画女優になりたい、ハリウッドの中にあるカフェでバイトしながら女優を目指すミアのね、そうそうオーディションに出ては落ち出ては落ちっていう生活をしているこの2人が出会って、恋に落ちそしてその恋の行方はみたいな、それがまたさ、この監督本当にエンディングがうまくてそうね、もう意味わからんけど泣いちゃうよ。いやでもララランドで 3,4 回見に行ったんだよな、劇場で全部みたいな感じで出てきたとんでもない感情にさせられるよね。いやそうラストの方で、しかもなんか解釈に幅がめっちゃあるのがいい、自分の思い描いている自分の中で今何か使えてるものに何かの可能性を提示してくれる話みたいな気はするな。この夢を叶えたいって思ってるのにうまくいかない現実と、でもならないとこ自分じゃないんじゃないかみたいな、そうだね、その現実との葛藤が全部にあるよね、作品の。ぜひ見てほしい。どっちも最高ですね、めっちゃいいけどなんか辛いんだよ。そうだねそうけど何か心が現れるような気もするっていう、なんか不思議だよね。なんか不思議な映画ですねこれは。2人とも2位がダミアン・チャゼルで被ったということで、よかった違って。でもキャラ出たね。そう、確かにキャラ出たね。ララランドが好きなさやとセッションが好きな僕でちょっとキャラが結構分かりやすく分かりやすい、パッケージでもう分かる感じあるよね。ね、1位なくなっちゃったんだけど。なくなっちゃったんだ。じゃあゲイさん1位いってやってください。もうこれは僕が映画が大好きになって、僕が SF というものが心から好きになった映画です。こちら。おー、もうこれしかない。
バタフライエフェクト。監督エリック・ブレスと J. マッキー・グルーバーっていう。これ確かさ、私とゲイさん付き合って、その映画を一緒に見ようってなって、一番最初に絶対にこれだけは見ておくべきって言われて見せられて、私なんかよく分かんなかったんだよね。信じられんと思って。多分ね、見た環境が悪くて。そう、それはそう。さやの部屋でちっちゃい DVD プレイヤーで見たんだよ。何が起きてるか集中力を削いじゃって。確かに。あれマジでもったいないことしたと思って。もう一回見終わった時に、うわめっちゃいいねってなったのこれ。本当に僕は心から一番面白い映画はどれですかって言われたら、エンターテインメントで面白いんだったらこれっていう。これどういう映画かというと、地球の裏側で蝶が羽ばたいたら反対側では竜巻が起きるみたいな、風が吹けば桶屋が儲かるみたいな、おしゃれな言い方がバタフライエフェクトなんですけど、オーロラの彼方へで言ったけど、時を超えてさ、お父さんを助けちまったら別の事件が起きてみたいな、それがとんでもない密度で行われている作品ですねこれ。そうね。君を救うため僕は何度でも過去に戻る。このジャンルをタイムリープものみたいなので世界的にブワーって大影響を与えたのはこの作品ですよ。映画史上最も切ないハッピーエンドの物語。いやでもこれはマジで切ない。サスペンス映画の全く新しいスタイルでも当時はもうやばかったよね、過去を書き換えると今の全てが変わる。それは神にも許されない行為。エヴァンはごく普通の少年だった。時折記憶を喪失ブラックアウトしてしまうことを除いて。これなんですよ。物語の最初は主人公のエヴァンのね少年時代から始まるんだけど、エヴァンの少年時代は普通に友達と当たり前のように遊んで暮らしてるのに、突然バーンって言って真っ暗になるんですよ、真っ暗になったと思ったら事件が起きてて、何が起きたのって少年エヴァはなってるんです。手が血だらけだったりとかするんだよね。あと手に包丁を持ってたりとか、自分がブラックアウトした相手の記憶がないんですよ、それはなぜかっていうのが、過去の自分のとある時間にジャンプするっていう能力っていうのがあって、未来から過去の自分にジャンプされたタイミングだけ記憶がブラックアウトされてるっていう。で要は未来の自分が脳みそに入っちゃってるから、その記憶を失ってしまうっていう、最初の方は意味も分からず欠落しているブラックアウトがいっぱい続くんだけど、そのピースがどんどんはまっていって、この映画史上最も切ないハッピーエンドにたどり着くの。君を救うため僕は何度でも過去に戻っている。この主人公のブラックアウトしたやつがどんどん埋まっていくわけですよ。それによって変わっていく結末と選択肢と、そうね。こんな面白い映画ないです。ちょっと待って、もう一回見たいの。マジで面白い。いやもう本当にこれは思い出したらめっちゃ見たくなってきた。よくこんな話作れたなと思う、バタフライエフェクト。いやこれは1位です。1位だね、ちなみにジャンルは一応 SF と恋愛らしい。まあそうだね。 SF 恋愛サスペンスです、これね1位に入れる迷ったんですよ、これ見るにはTSUTAYAでレンタルする以外の方法が今ないか、TSUTAYAディスカスってやつだからね、か買うなんでかないんだよね。なんでか。じゃあみんなに買ってあげな。いやもう買いたいよ。応募者全員サービスしたいもん。これがゲンさんの原点ですって。ゲンさんのオリジンです。これがオリジン、ここから俺は始まった。そう、ここから俺の SF 大好きっ子ゲンちゃんが始まったっていう。楽しいなこの撮影。でも1位失っちゃったんだよねさやさん。確かに、もう紹介出ちゃったからさ。1位失っちゃったならさやさんこれがあるもん。あ、そうでもさこれはさ出すわもうドン。さ入れてないんだと思ったもんこれ。あ、そうです。僕殿堂入りなんだってみんな好きじゃん。ね。わーわーわー。これだって夏目さんちがさ一生さ映画ネタでさ。わーわーわー。Ladies and gentlemen 一番上がるミュージカル映画じゃない？上がる。画面も楽しいし、ちょっと胸が苦しくなるようなね、まああるね。シーンも結構多いんだけど、歌が全部良くて画面もすごい綺麗で、私絵描く時にめちゃめちゃ気持ちを上げたいってなった時、グレテス・ショーマンの劇中歌をメインテーマとか全部聞くんで、そしてねこうもう安心安定のヒュージャックマン。話は結構なんていうか分かりやすいよね。本当にストーリー、舞台劇みたいなレベルの分かりやすさだと思う。そう、何かやりたいけど何しようかどうしようかなって思ってた貧乏人の男の人がこう成り上がっていくというか、そうそうそう。てかまあこのグレイテストショーマンの主人公は P.T. バーナムっていう人なんですけど、実在のねサーカスっていうのを初めて作った人、これかなり美しく描かれてはいるんだけど、実際の P.T. バーナムはまあもうちょっとクズ寄りの人間ではあったけどこれはすごく綺麗に描かれた P.T. バーナムです、これはもうフィクションとしてのサーカスで見ていただくとすごい楽しい映画かなっていう、おヒュー様の輝きを見てほしい。そうですね、というわけで一応1位まで揃いましたが、で今回我々が殿堂入りにしようって言った話、絶対にこれはお互い入るのが確定している映画があって、こちらです。はい、インターステラー。
これはもう、これもうクリストファー・ノーラン監督ここでやっと出てきましたが、そうね、話なんですけど、そんなこと言ったらそれは僕はねダークナイトが一番ヒーロー映画で好きだし、インセプションも大好きだし、オッペンハイマーだって好きだし、ダンケルクも素晴らしいし、テネットはもう頭おかしくなるし、何撮らせても一流っていう、でそして今年にはオデュッセイヤっていうねファンタジー映画に手を出したかと、全部のジャンルが違うっていう、全て毎回違うジャンルなのに全て面白いっていう天才なんですよ。この人の最高傑作は今でも僕はこのインターステラー。私も大好き。最低2回は泣く。どんだけ少なく見積もっても2回は泣くんです、これねインターステラーって SF 映画なんですけど、地球の寿命が尽きかけている、もうすぐ荒廃しますよと、住めなくなりますっていうところで居住可能な新たな惑星を探すという人類の限界を超えたミッションに選ばれたのはまだ幼い子供を持つ元エンジニアの男、彼を待っていたのは未だかつて誰も見たことがない衝撃の宇宙。果たして彼は人類の存続をかけたミッションを成し遂げることはできるのかっていう、これ今あらすじ読んだんですけど、そのあらすじじゃこの映画の面白さを全然引き出すことができない。これは親子の絆の物語なんですよ。 SF を使ってこんなにも壮大に親子愛っていうちっちゃい範囲でまとめるっていうのがもう天才の所業で、涙なくして見れない。もう溺れる。今やばいかも。今親になる前に見てもやばかったのに、そうだね、親になった今見たらどうなっちまうのかっていう、概念としてはかなりメッセージとかにも近い映画というかね、そうだね、地球外の話も関わってくるっていう、どうか SF やアレルギーとかを持たずに見てほしい。わかる、宇宙に行くとか言われたら、ちょっとそういうのはって言いたい気持ちはわかる。でも見て、パッと見 SF って言われるとすごい遠い世界の話で感じするんだけど、全然近いんだよね。近い、もう感情の物語だから、しかもこれもまたあれなんですよ、物語的にはあなたがみたいなびっくりポイント、そうびっくりポイントもちゃんとあって、なんか伏線回収だね。そうちゃんとしたこう伏線回収もあるのに、これが殿堂入りたらしめるものは、伏線回収系映画って軒並み感情移入が置いてけぼりになることが多いんですよ、そこがマックスになったり。これは違うんですよね。もうストーリー構成がすごいのはおまけなんですよ、とにかく感動する。あとみんな大好きなティモシー・シャラメが出てるから見てほしい。確かにティモシー・シャラメがまだそんなに有名じゃない頃ですよ、可愛い頃、今も可愛いけどね、今やもうね超ド級のスターになりましたけど、今発光してるもんね、ちょっと光出てるから。それこそドゥニ・ビルヌーブ監督のデューンのね主演もしてるし、ティモシー・シャラメなんですけど、あとチャリチョコ、若い時のチャーリーとチョコレート工場の話ね、あれにも出てるし、これは絶対2人とも入っちゃうかなってなってね。入っちゃうね。今は父親の立場となって思ってみると置いてくなよとは思うんですけど、僕だったらいかねえなって思っちゃうでも思っちゃうんだけど、でもそんなことよりもとんでもない、見てほしいね。いやインターステラーで、我々が今回、プラスで殿堂入りっていうかもう別枠を設けようってなったのが、アベンジャーズシリーズ。それはもうしょうがない。そう、もう大好きすぎるから。それヒーロー映画でね、MCU っていうマーベルの映画のシリーズがあって、でもそれは言ってしまうともう何十本もあるんで、そうだ、それを入れちゃうとね、ランキングがさ、おかしなことになっちゃう。おかしなことになっちゃうから、シリーズもの中間をやっぱ入れるっていうのはやっぱ無理かなっていう。そうだね。そういう意味で僕はこのダークナイトも入れなかったんですよ。これ今トリロジーって書いてあるんですけど、3部作なんで、僕が一番好きなのはダークナイトっていうクリストファー・ノーランが撮ってるバットマン3部作の2作目が本当に大好きなんですけど、2作目言われましてもみたいな、みんな思っちゃうと思うんで、とにかく今回はこんな結果でした。いやー、だいぶ喋りましたけど、あと10時間ぐらいは最低必要なぐらいいっぱい話したい。まだ全然、だってすごいいっぱいまだあるよ。メモでさ、今回エスターとかアザーズとかも書いてる。パラドックスとかもさ、私メモしてるよ。ほら、まだある。まだまだいっぱいね。それぐらいね、実は夏目さんちって映画好きなんですよ。いや、そう。漫画ももちろん大好きだしいっぱい読んでるけど、映画のが見てんじゃねえかなってぐらい映画好きだね。そうだね。特に映画ってやっぱりさ、1本1時間半から2時間半、長くて3時間っていうところに凝縮されてるから、体験価値がギュッと詰まってるから、しかも一緒に体験できる。そうだよね。その場で時間を共有して感想も共有とかできるから、ぜひね、みんなもこの機会に映画をもしあんまり見てないよって方も、何か見てみてもらって。そうね、一回携帯封印して、そうだね、映画以外のデジタルを全て捨て去って見てほしい。てかさ、買ってよかったものランキングより今年見てよかった映画ランキングのが多分取りやすいと思う。確かに夏目さんちは、てか年代別でやりたいね。やりたいね。余裕があればちょっとそんなやってみたいと思います。ここでひっそり言うんだけど、みんなサマンサっていう短編映画サイトにぜひ登録して、スパディナハウスだけ見てほしいんだよね。本当にこれだけちょっとお願いなんだけど、スパディナハウスっていうね、2分の2分の映像作品があるけど、これが本当に面白いから。確かに。これだけ。またこれは別で話したいんだけど、映画長くて見れねえよっていう人いると思います。サマンサっていうショート映画専門のサブスクがあって、
そこでもおすすめ映画がいっぱいあるんで、今度ちょっとねショート映画専門のおすすめもちょっとランキングもやりたいね。いやもうやりたいこといっぱいあるわ。確かにスパティナハウスさっき見るか。撮影始まる前にさ一人でスパティナハウスを思い出してさトイレでさフフフとか言って笑っちゃってさ笑いが止まらなくなっちゃったんだよね。楽しいね。映画って面白いな。ね。いや今年も楽しみだ。いや今年も楽しい映画がいっぱい。楽しみだ。いつか映画作りてえな。頑張ってけんちゃん。